その時はマジでずっとパチンコで食いつないで。Ladies and gentlemen, welcome to North Village。はい、ナースビレッジの北里洋平です。今日は匠さんをですね、はい、突撃しまして、本当に突撃で突撃いろいろと質問させていただければと。あ、なるほど、わかりました。まあ、YouTube やってるじゃないですか、はい、で、まあ、コメントがすごい来るんですよ。で、なるほど、ほとんどが GACKT さん大丈夫ですかっていう質問で、まあ、その辺なんか僕の方から答えても答えようがないので、はい、なるほど、であれば本人突撃してぶっちゃけで聞いちゃうのが一番いいのかなと思って、まあ、本人っていうと俺が GACKT さんみたいだけど、あ、まあ、で匠さんはチーム GACKT さんのとこのプロデューサーやっていて、でご自身でミュージシャンとしての活動もやられたりしていて、はい、実はここ同い年なんですよね。そうだからね、もう一番遊んでんじゃないかぐらい一緒ですね。そうですね、そうですね、まあ同い年だからね、まあ、気が合う。そうなんですよ。なんか、うん、昔って遊びの場に同世代っていっぱいいたじゃないですか。確かに同世代気が付いたらみんないなくなっちゃって、なんかなみんなっていう同世代思ってたんですけど、っていう感じでですね、うん、なんかその GACKT さんどうっていう状況を聞く前に、うん、そもそも匠さんと GACKT さんの出会いのきっかけって何だったんですか。もともとイエローフライドチキンズっていう、GACKT さんのバンドプロジェクトがあるんですけど、はいはいはい、それのメンバーを探してるっていう話が、まあ、あのお知り合いを通じてきて、はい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 、本当に接点なかったんですけど、うん、エントリーしてみるみたいな感じで話をいただいて、ぜひお願いしますっていうので、本当に1年半とか1年ぐらい待って、やっとお返事いただいて、っていうさなかに 3.11 が起きたんですよ、2011年。はいはいはい、でその2日後に GACKT さんに会って、うんうん、お話ししてこのボランティア活動ができる、あ、まあ、これを救うような、うんうん、活動ができる、まあ、バンドというかプロジェクトを組みたいっていうので、まあ、最初それに参加したんで、うん、一番最初の一緒にやった活動って募金活動だったんですよ。街頭募金とかで、はいはい、一緒に立って、やったっていうのが一番最初で、でそれで、まあ、オーディションがてら GACKT さんのソロのギターを弾いて、はいはい、まあ、いつの間にか合格みたいになってたのか、はいはい、ですぐにヨーロッパツアー回って、うんうん、イエローフライドチキンズってバンドで、はいはいはい、そうなんですね。そうしてるうちに、まあ、なんかいろんな身の回りのこととかマネージメントみたいなのもやったり、営業もやったりとか、あ、じゃあプロデューサー的な立ち位置に音楽の方もやったりとか、いろいろやらさせていただいて、今に至るという。じゃあスタートはもう本当ギターのメンバーとして入ったんですね。そうですね、そうですね。はい、でもその時も匠さんは匠さんそのバンドとかやってたんじゃないんですか。ね、その時はもうやってなくて、GACKT さんのお話いただいた時にバンド活動をするっていう話だったんで、はいはい、もう全部の仕事断って、だから GACKT さんの仕事決まりそうだっていう、あと何人だっていう4ヶ月ぐらいがあったんですけど、はいはい、その時はマジでずっとパチンコで食いつないで本当にパチプロみたいになって。あ、その時はまだポーカーやられてないからか。やってない、やってないし、はいはいはい、もう本当にどうしようと思って、うんうんうん、で他の仕事も入れられないし、いつ仕事するか分かんないから、はい、かかで俺に何できるんだろうと思ったらパチンコしかない1日11時間いましたよ勝てるもんなんですか。なんかね、その時はやっぱりね、パチンコずっとやってる人ってちょっと頭が変な方向に行って、はい、ダイと喋れると思ってた。ダイと喋ってた。明日出るダイとか分かる。あ、こいつ出るなとか。分かるようになるんですね。もう帰る時に、はいはい、あ、明日の朝この子出るなとか、はいはいはい、分かるようになっちゃう。分かるようになっちゃうの。数字とかも見ながら。じゃあよくなんか結構昔いたそのパチンコ屋の前にわーっと朝並んでる人たちにいたってことなんですか。はい、並んでましたね。すごい。っていうね、期間が本当半年ぐらいあったんですよ。でも逆に楽しかったんじゃないですか。いや結構ね、苦行ですよ。苦行なんだ。一日全く出ない時もやっぱりあるわけですよ、はいはいはい、分散が高いから、はいはい、でも俺は大と喋れるって思ってたなるほどなるほど。そんな時があって、ね、その輝ける未来にすごい夢をでワクワクしながら毎日それを過ごして、はい、で、まあ、3.11 みたいな大きなことがあってどうなるんだろうってすごい不安になりながらも、はい、まあ、バンド活動がスタートして、もう
10年ぐらい経つんですけど、うんうん、本当にいろんな経験をさせていただいて、師匠でもあり、はいはい、兄貴でもあり、でもそっから その信頼関係を築くまでのあれがぐわっと一気にじゃないですか。いや、もういろんなことありましたよ。あ、そうなんですか。死ぬほど怒られた時も多々あるし、特に象徴的なエピソードが、ね、すごい怒られたこともいっぱいありますし、ね、まあ厳しいですもんね。本当に厳しいんで、うんうんうん、多分ご本人も言われてますけど、まあ、業界一厳しいって本当に思うんで。それだからメンタルだけじゃなく肉体的にもそうですもんね。そうですね。でも本当に一緒にいるとね、うん、刺激を受けるというか、はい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 、やっぱり いろんなやっぱり仕事をしてきた中で、はい、芸能人の人とかミュージシャンの人ってやっぱりオンとオフって必ずあるっていうか、はいはい、それが当たり前だと思ったんですけど、うん、オンとオフがない人って初めて。そうですよね、うん、僕もとガクトさんテレビで見たことあるだけだったんですよ、うん、あんな人いるわけないと思って、うん、その演じている感じなのかなって思ったら、はい、家にいる時ももう寝る直前まであのまんまじゃないですか。そうだから本当にそんな人見たことなくて、はいはいはい、みんなちょっと家だったらラフな格好だったり、はいはいはい、もう起きてきた時からパシッと決まってるんで、はいはい、それすごいな。そうっすよね。ガクトさんが寝巻きでふわーって出てくるところ見たことないですね。そうだからそこがやっぱりああもうこの人は違うんだなっていう。でもこんなお茶目な一面見たとか何かあります？でもみんな皆さんが思ってるよりすごいよく笑うし、うん、あでもお茶目ですよね、うん、ギャグも言うし、うん、いたずらもしますし、ね、常に笑いを求めてますよ。はいはいはい、笑いと合わせて誰かの悲鳴がセットで。そうそう俺だってマレーシアで辛いもん食わされましたもん。誰かが怪我するとすごい喜びます。そうですね。スノボで誰かが骨折ったとかいう、はいはいはい、大好物ですね、はいはい。匠さんもなんかちょいちょい無駄に怪我します。この前パソコンかなんか足に落として怪我します。一番すごいのは一緒のステージ立ってる時にオンギター匠って言われて横に行ってギターソロ弾かなくちゃいけない、はい、その、自分のポジションからボーカルの横のポジションに歩いていくまでの過程で骨折しました。なんで？転んだんですか？骨が弱い。歩いてるだけで骨折した、途中までで足プランプランになってて。まあ、でも井口さんこの番組出させていただいて、はい、すごい心配してるっていう声がたくさんね、はいはい、っていうのを聞いてたんで、はい、まあ、ちょっと僕からもその近くにいる人間なので公式になっちゃうのであんまり詳しいことも言えないんですけど、うん、でもすごい前向きに回復に向けて準備してたり、うんうん、トレーニングとかスタートとかトレーニングも毎日やってるみたいです。ちゃんと。あ、そうなんですね。僕も一緒にいるわけじゃないんで、はいはいはい、メッセンジャーとかで話す限りは、はいはい、体調も徐々に回復に向かってるっていう、うん、でまだちょっと本当に見えなくて時間かかると思うんですけど、うん、本当にパーフェクトな状態で戻ってきていただくのが一番だと思うので、まあじゃあそれに向けて準備をしてるって感じですね。そうですね。うん、だから僕らも例えば制作途中だった楽曲とかも復帰に向けて、はいはい、メッセージでやり取りしながらお互い進めてとか、そういった準備は完全にストップしてるっていうイメージじゃないです。うん、はい、じゃあもう着実にそれに向けて動いてるっていう、ちゃんと逆に楽しみですね。その復活祭じゃないですけどね、すごい盛り上がるんですね。やっぱり、ね、声の問題なんで、うん、歌うってことに対してはねさらに負担がすごいかかると思うんで、まあ、本当に万全の状態じゃないとダメかなっていう。でもずっと忙しい人だから、まあ、どっかで休憩必要だったのかもしれないですよね。そういうの あるのかもしれないですね。そういうバランスはね。ちなみに、はい、まあ、僕はその学徒の勝ち方を出すちょっと前ぐらいから、はいはい、マレーシアでもお会いしたじゃないですか。うん、あの時って、うん、急に怪しい出版の人がつるむようになったみたいな、そんな印象なんですか？ね、怪しいどころじゃなかったよ。変なの来たな。いやいや紛れ込んできたな。どうさ、しかもなんか結構フランクじゃん、はいはいはい、フランクだからもう何なんだろうこいつと思って本当に俺はめちゃくちゃ警戒してたよ正直。でも初め出版の話すらしなかったですもんね。出版社にこんな人いないでしょってだから掘れば掘るほどやっぱり面白い洋平さんは。だけど最初それを
感じなくて、はいはいはい、怪しいなっていう。だって仕事の話一切してなかったですから、初めの1年半はただ一緒に遊んでるだけですからね。そうだから陽平さんがその本をパッて製本してきてるのもそんなに分かんないし、うん、チームだとも思ってるし、はいはい、なんか最初にそのこんな本を出したいって言ってもう作ってきたんだよね。そうですね、そうですね。それもすごいな、そんな編集者今まで見たことなくて。あ、なんとなくそのやりたいですみたいのがあって A3 の紙とかに A4 の紙とかプリントしてきて、はいはい、こんなコンセプトなんですけどみたいのは、うん、数ページ。でも絶対そんな読まないし、適当に一応ちゃんと目通して、うん、でガクツさんにこんなお話があるんですけどっていうので、うん、まあ、うちのスタッフとか共有してっていうのはありますけど、はいはい、で断るでしょ基本。いや、出したものももちろん企画が良ければね、はいはいはい、ありますけど、基本的にそのまあ、ノースビレッジっていうのも知らなかったし、はいはい、で自伝出してるとこなんだみたいなくらいで、うんうんうん、内容見たら面白いけど、まあ、そんなヒットするしないなんか本当に分かんないじゃないですか。そうですね、だまさか陽平さんがその作ってきたものが、まあ、学生さんも OK して、はい、しかもヒットするっていうのはね。あ、でもあれは一番初めに僕が持ってったのそのまんまでは全然なくて、うん、僕が出したいのを持ってった時に、うん、初めいいねこれでいこうって言われたんですけど、うん、その後全部作り直そうって話になって、うん、どうせだったら売れる本作ろうと、うん、いい本作るのは当たり前だけど、はい、書店で売れるものを作ろうって言われて全部作り直したんですよね、はい、でもやっぱり大変でしょ、マジで妥協しないんで。そうなんですよ、入稿直前で全やり直しとかちょっとしたことでもマジで妥協しないんで、だいたい一緒にクリエイトする時ってものすごい大変で、はい、でも最終的に良くなるの分かってるんで僕も信じて、はい、あのスタッフも全員信じてやるんですけど、はい、それは大変。そうですよね、なんか分かってるだけでなんか戦友になるだけ。そうですね、入稿もあと本当ギリギリのギリギリの、うん、本来の締め切りというかもう本当のダメな締め切りの、はい、なんか2日前とか3日前とかに全ページ直しを、はい、もうやっぱこういうふうにしようっていうのがあった時に、うん、あと 2,3 日しかないっすよって言ったら、うん、まあそんだけあればいけるだろう、うん、とっていうんで全員やり直しとか。いやね、あるんですよこれ。ただレスポンスがめっちゃ早い、24時間いつ送ってもすぐ書き直して返してくれたりとか、ね、僕らも一番すごかったのはタイアップの曲があって、はいはい、でそれ PV も撮って、はい、PV の中に、その商品が混ざってたりとか、はい、クライアントチェックも必要だったり結構大変なもので、うん、はい、PV 撮ったその日に匠やっぱりちょっと曲やり直そうかっていう地獄の地獄だ、地獄のことはありましたよ。やっぱちょっと申し訳ないんだけど、今のに納得いってないと、うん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 、でもクライアントとかにも話して、はいはい、超特急で仕上げてっていうのがありましたよ。だから CM が流れちゃう日も決まってるから、うんうん、そっか、まあ出版ならまだね、僕ら頑張ればとか数人じゃないですか、デザイナーと編集者ととか。でもそういう映像とかなると人数違いますもんね。そうそうそう、 CM に流す曲がうまくできてなくて Mac で声を取ってもらったのを送ってもらって、海外から、はいはい、それを加工してあの CM に載せたりとか、へ、いろんなことありました今まで。じゃあそういう CM とかにもとことん作品みたいな感じでこだわるんですね。まあ CM の場合は全体の曲ができてる前にもうサビだけ完璧にできてて、それをあの使っていただいたりとか、うん、まあ、そういうのもありますけど、まあ、いろんなパターンが、まあ、完成してるものを使う時もあれば、うん、でも作品作りは本当にとことん妥協しないんで。それを10年間ずっと組んでやってて、ってすごいですよね。いや、僕がすごいっていうより僕一応プロデューサーって肩書きがついてますけど、はい、ガクツさんのプロジェクトに関しては、うん、ほとんどセルフプロデュースなんで。でも結局ガクツさんが思いついたのを形にするわけじゃないですか。形にするんですけど、基本的なアイデアっていうのは全部ご本人発信なんで、はい、だから日本語で言うとプロデューサー本みたいな仕事をしてると思うんですよ。まあ、コープロデューサーみたいな。でも対外的な、対外的なね、ものは全部やるわけでしょ。けど、なんかいつも言うのが、ガクさんが先導があっち行くぞっつったら、うん、何とかしてそこに岩があろうが何があろうが何とかして生かすのがあの僕の役割だと思ってるんでなるほどなるほど、うん、大変だと思うな、はい、ちょうど僕はおとといの原宿でして、はい、あ、この T シャツ匠さんに買ってこうって思ったのがあって、うん、背中に火消しって書いてあるんですよ消防隊でもありますもんね。なんか悪い意味いやそんなことですね。そんなね、匠さんとも最近いろいろポーカーをね、はい、いろいろ教わりながらやってるんですよね。遊んだりとかで、
めっちゃうまいんですよ。あれ、アジア大会優勝でしたっけ？フィリピンのアジア大会みたいなのを優勝して、はいはい、それは本当にラッキーで。でもそれって結構でかい大会ですよね。アジアンポーカーツアーっていう APT っていう大会でたまたま3回目ぐらいに参加したんですよ。そしたらいっぱいイベントがあって、サイドイベントっていうので1個優勝したいねみたいな話を仲間うちでしたら、何が間違ったのか、そのメインイベントっていうので優勝しちゃってど素人優勝したぞみたいな。なるほどなるほど、うん、なるほど。でそんなこともあって、ラッキーもあって、すごいハマって、うんうんうん、しっかり勉強するようになって。え、初めてのガクトさんと同じぐらいのタイミング？ガクトさんに教えてもらった。2011年2年にヨーロッパツアー行った時に、ずっとバス移動だったんで20時間、はいはいはい、ヨーロッパ大陸を。なのでその時にこんなゲームあるぜっつって、まあ、スペインで覚えてきたみたいで、はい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 、それで教えてもらって、最初は本当になんかストラテジーとか何も分かんないのに、ゲームとしてずっと楽しんでて、で、まあ、前にポーカーポーカーっていうアベマのポーカー番組を作ろうってなった時に、はい、まあ、それをやるんだったらしっかり結果を残さないと、なんか入賞とかいろいろちゃんと自分たちが分かってないと番組なんか作ってもその業界に入れないから、しっかりやろうぜってガクさんが言って、じゃあ行きましょうって言って。じゃあまあ、なんかそういう姿勢もあっての、なんか今その一緒にポーカーやる人たちって本当日本のトップの人たちばっかりじゃないですか。だからやっぱそういう流れがあっての今のそういうポーカーメンバーなんですね。だからその時に番組作りの時にみんなプロが協力してくれて、それでみんな仲良くなって教えてもらって、なるほど、マシになったっていう感じ。なるほどね。でもやっぱりポーカーは今まで得た趣味としては、はい、僕の中では今人生最高だと思ってて。いや僕もそうなんですよ、一生できんなと思って、うん、いや本当に。で海外でもできるし、海外でもしかももう10代の子からできるし、もちろん海外のやつは20歳ぐらいじゃないとカジノ入れないですけど、うんうん、まあ、子供でもできるわけじゃないですか。あ、そうですね、その10代以下でも。そうですね。でおじいちゃんまでできるから、家族でやったりとかもできるし、そうですよね、コミュニケーションとしてすっごいと思いますよ、あれ。そうですよね、うん、で駆け引きを学ぶとかね。なかなかこの年になってドキドキすることってないじゃないですか。いやそうなんですよね。あとは、週何回も、じゃあ次何曜日遊ぼうぜみたいな感じで集まれるっていうのが、なかなかないじゃないですか。そう、楽しいですよね。それは楽しいですよね。最近陽平さんも誘って大きな、ね、国内大会とかね、あ、JOPT、 そうそうとか、俺が速攻飛んだやつですね。そうそうそう、2人も結果出せないで。でもああいうのもやっぱり楽しいじゃないですか。いや楽しいですね。今ね、海外なかなか行けないから、そんなね共通の趣味もできてね。でもぜひともね、来年こそはね、そうですね、一緒に WSOP 行って、ブレスレット取りたいですね。ガクさんも復活してもらって、いや一緒に行きたいですね。みんなで一緒に取りたいですね。もう絶対楽しい。負けても楽しいんだろうな。わ、かりました、はい、ちょっとまたいろいろ気になる質問できたらまた突撃します。ぜひぜひお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。Thanks so much for coming. Please go home safely. Don't forget to always welcome on the wild side.